はい、こんにちは、こんばんは、ゲーム動画ゆうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルジョビットは始めていきましょう。アジアチャレンジカップの夢は破れ、今年も破れ、公式戦ですね、やっていきたいと思います。2戦ともやっていくんで、よろしくお願いします。くるみ疲れてるな。これ下ろします。行きましょう。勝率圧倒的なんだけどな。決して油断できるチームじゃない。N1 みんな強いからね。ごめんなさい。とりあえず、まあ、先取点が欲しいですね。あ、いいスルーだが、ちょっとやっぱり、左すぎたかな。相手をペースになってる、やばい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 、あー決められてしまった。先取点は辛いですね。追いつくのを一苦労ですからね。このサッカー、野球と違うからな、サッカーは。あと止められてしまった。では終了です。真ん中お二人がやっぱり疲れてるな。クライスもいい選手になってきたよね。エリカに変えちゃおう、思い切って勝負に行きます。あ、戦術攻撃的布陣、まあ、まずは追いつかなくちゃ話にならないですからね。
ジャボロスウィンです。サリバンです。残り30分も来ている。パタファール、こちらボールフリーキック。お、あーすごい時間差プレー、緑同点です。よっしゃー、まだまだスムーロつきました。これで簡単に入るわけじゃないんですが、何か入ってしまいます。まあ、ある程度ケレミありますね、このカルジョビットアーム。チャンスかも。結構相手をリズムが狂い出してきている。いいよいいよ、決めろ。うん、ダメか。いや、いいか。桔梗横飛び。さあ、残りもう10分しかありません。チャンスは続いているんですが、3対1じゃさすがに厳しい。まあ、相手苦し紛れに外に出して、こちらボールのスローインになりました。あー残念、時間がとにかくありません。チャンスは続けてるんですが、残念。まあ疲れてるなね。2分のアシャータイム、2分、ラストのチャンスでしょ。これがダメだな。これは試合終了、引き分けに終わりました。静かな動きでしたね。ただ前半36分、服部がいい、これがいいセンタリングだよね。キリをヘディングで決められてしまいました。シーンがあんだけいたんだな。服部はすごかったとしか言いようがない。そして GK 中瀬を無回転シュート、タイミングを狂わされた感じです。ディフェンダー当たってるんですね。1戦目は引き分け終わってしまい、メンソーレ那覇と勝ち点は3に広がりましたね。多分メンソーレ那覇勝ってると思うんだよね。6勝1敗2引き分け、筑波長浜はもう2点差に迫っております。さあ次です。強豪キャピタル東京です。6位なんですね。4勝4敗1引き分けですね。5割の成績。さあ行きましょう。今度は緑と彩香が疲れている。長いな。結局エリカを入れてユーナをサブか。ミユキあたり入れましょう。彩香に勝ってミホ、てかミホ入れてもいいかもしれない。
した接戦の東京スカイヤードアリーナで、これはね、キャプテン東京。ただ、ここは勝っておきたい。ですね、危ない危ない、あーやペナルティーキックだった。ん、あっとタイミングによってはシュート決められたんだが、まあ強豪だけあります。4勝4敗ってのは信じられない。あ、出しちゃったな不用意に。あ、やばい。おほう、夏木必死に戻っている。あのキャッチ、あっとダッシュしまった。これは悪い、危ない、危険。ナイスミオだが、そのミオがそのまま蹴ってもよかった。節子がカバーします。まず先取点がまず欲しいですね。やっぱりこの同じことを言いますが、すごくショックが響いてるのかな。これも危なかった。いまいち制裁がない、制裁がないってことはないけど、やっぱり結果につながってないという感じがするような。ここ一発の、長打が出ないっていう感じだよな。さあ早くもエリカ疲れてます。言うないタッチすべきか、ちょっと待ちましょう。窓かい、チェンジですみよう。これで行ってみましょう。ボールを押すフリーキックです。あー選手で決められてしまった。ショックがでかいのか。中盤がちょっと弱ってますね。まずユウに変えて、中盤もクラリスをそっちあたりと変えて、そして攻撃的布陣へ。同点です。そうした
ラリスがこれ外してしまうが、弾き玉をクラリスが、再び消えました。同点です。交代枠も使い切ってるんだよね。あと30分。リードを奪ってほしい。ただね、相手のキャプターの投球も強いですからね。ファールです。相手ボールをフリーキック。この強烈シュート。あ、危ない。おーっと。空振り終わって助かった。あ、こちらボールをすごい。キーパーセシルですね、相手のキーパーは。なるほど、取りました。残り10分、相手疲れてるんじゃないの、これチャンスかもね。さあ、あと決めきれるかどうかっていうところがありますが、押してますよ、こちら。前に一気に出した。無駄で時間もこちらもなくなってきてます。アシアタイムは2分。試合が終わってしまった。また引き分けです。苦しいですね、展開が。いいですね、決められてしまいます。空いてたスペースに放り投げられた感じです。後半16分、どうせクライス1回は弾く、早坂が弾く、その弾いた球をクライスがもう1回シュートを打って、これが同点だ。それか、あの我がクラーカリバーズがどちらかというと押し気味になるんですが、こう窓か取ったとことかね、かなりワイズマンはじめ相手疲れてますよね。ただ決めきれずに結局試合終了。シュートはこちらの方は多かったし、多かった。ボール支配率はまさ、身を取っていた。結果的にまあ、もともとキャピタル東京強いチームですが、勝つことはできずに、得失点差で3位に転落です。ただ、メンソーレ那覇がこの試合敗れましたね。なので首位との点、あの得失勝ち点差は2点に縮まりました。この2試合で瞑想レナハと勝ち点差1点広がったということになります。選手データ見ると、くるみの、今度はくるみの疲労が多い。というふうに、疲労が結構多いんで、まともな練習ができないな。まあ、これやっぱり、ローテがずっと、アジアチャレンジ投票を含めて、
試合が続いたっていうのもあるとは思うんですけどね。後半ジャパンカップですが、ここまでほどの日程の詰まり方はないですからね。なので楽にはなると思います。これが成績、去年は2冠上げてますね。あとアジアチャレンジトロフィーだっていうところですが、はい、ということで今回2試合公式戦をお届けいたしました。いずれも引き分けという結果に終わり、3位に転落。 まだもう瞑想で那覇は2点差ですが、一周休みがあるので立て直して、次から6連戦、ただアジアチャレンジトロフィーで試合やらなきゃいけないのか、まあ無理だからな、ちょっとその辺は考えます、メンバー構成とか、はい、ということで以上になります。よろしければチャンネル登録高評価お願いいたします。概要欄、プレイリスト、ブログ、ツイッターございます。ぜひツイッターのフォローお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。